クマが大量に出没した去年、県内では2000頭を超えるクマが有害鳥獣として捕獲・駆除されました。その一方で県や市町村には暴言や必要な要求を繰り返すなどの苦情が多く寄せられ、社会問題となりました。さまざまな問題が噴出した去年のクマ出没を経て、近づきすぎてしまった人とクマとの距離感を再構築しようとする動きを取材しました。政治の中心、東京永田町の自民党本部に横付けされた1台のトラック。捕獲したその場で野生鳥獣の洗浄から解体まで一時処理ができる装備を積んだ、その名もジビエカーです。でここで枝肉、皮を剥いで、ここで剥ぐの、はい、ここが皮を剥ぐ部屋になります。はい、閉めます。党所属の国会議員およそ120人が参加したこの会合、発起人の一人は地方が抱える実情に詳しい石破茂衆議院議員です。7月になると秋田県の人口は90万人終わるかもしれんと言われております。野生鳥獣の人口減とかなり関連している問題と思うんですが、どういうふうに捉えていらっしゃるか教えていただいていいでしょうか。やっぱりね、こうどんどんと人がいなくなる、そうするとクマもあるいは熊に限らず野生鳥獣というものが里に降りてきて、彼らも生きていかねばならんわけで、いろんなことをするわけですね。でそれはもう鳥獣を多く捕獲をし増えないようにすることも大事だが、私はこの鳥獣対策の議論の中でのいかにして鳥獣が元いた山に帰っていけるようにするかということも同時に政策として重点を置かれるべきだと。去年県内ではクマに襲われるなどして70人がけがをしました。人里や市街地への出没が相次ぎ、日常生活に影響を及ぼしただけでなく、県などに相次いだ抗議や職員への脅迫などさまざまな現象が社会問題となりました。信じます、母ちゃん、これね、付き合ってますとね、仕事できませんで、これ業務妨害です。熊の目撃や人への被害は今年に入っても相次いでいます。だから脱いでいました。かわいい、あ、見てる、あれ、俺にも隠れ出してくれ、あれ、あれ、あれ、マタギ発祥の地、北秋田市にある熊岳の動物園、熊熊園です。観光客のお目当ては今年生まれたばかりの3頭の子グマです。もう1ヶ月半から2ヶ月するとみるみる大きくなって月10キロくらい増えてきます。お盆頃にはもうこれオスなんで、まあ、25キロくらいになりますもん、ね。可愛い姿見るときは夏前に来た。そうですね、本格的に食べる前が一番ですね。大きくなればこっちは楽なんです。大きくなる次第はもう今だけですよ、子供らしい。そうですね、ご覧になっていかがですか。もう可愛いですよね。可愛いですよね。まあニュースだけじゃね、怖いっていうのはありますけど、でもやっぱり直にこうやって見られることできるのはやっぱりこういうところに来ないと見られないんで、ぜひと思って。どういうふうにこう見てらっしゃいました。そう、怖いな、危ないなとは思いつつ、かわいそうだなとも思いますね。こうやって安心安全に見る分には、ね、うまく共存できたらいいんですけど。生息域を広げ人と近づきすぎてしまったクマ、人里に寄せ付けないための対策が今県内各地で広がっています。去年クマを引き寄せてしまった集落にある栗や柿の木、
伐採には1本あたり10万円程度の費用がかかるといいます。その費用が壁となって、これまで伐採に踏み切れなかった人が多くいました。いや、とにかく、このうちの栗のね、おかげというか栗のために近所の方へね、ご迷惑かけてはいけないと思って、鹿角市は今年度から1本5万円を上限として伐採費用を補助していて、すでに550本以上の依頼があったといいます。どのくらい増えてるものですか？去年の10倍以上はあると思います。現場で、あの熊棚がこうすごい歩きとかは結構見てます。あと爪の跡とか。あ、じゃあ本当にここに食べに来てたんだなっていう木もたくさん切ってきたって。はい、そうですね。開けれないにしても匂いがしてしまって近くに来る可能性があるので、もうそもそも置かないで。研究者から転身し、4年前から県の熊対策を担う専門職員、近藤真美さん。今年度は新たに採用された新人2人の教育など、さらなる体制の強化に取り組んでいます。去年の大量出没を経て、最前線で対応に当たる市町村の職員だけでなく、住民レベルで行動や意識の変化を感じるようになったといいます。例えばこう鈴持って歩く人増えたよね、見かけるようになったよねとか、電気柵もすごい問い合わせ増えたよねとか、木切る人も増えたし、なんかこうみんなでやっぱちょっとずつ対策していこうっていう感じあるし、うまく付き合っていきたいっていう、こう住民の方々の雰囲気を感じるっていう話で、去年はやっぱり私たち痛い目を見たけど、ちょっと学んでいると。でその学びを糧に少しずつ変わっていってるんだから、そんなにこう未来は暗くないんじゃないっていう話をしてました。8メートルを超えます熊の紙風船の打ち上げ準備が進められております。今年2月に行われた仙北市の小正月行事、紙ひのき内の紙風船揚げ。100年以上の歴史があり、無病息災や家内安全など願いを込めた紙風船が真冬の夜空に舞い上がります。今年会場でひときわ目を引いた巨大な熊の紙風船。作者の女性は熊の食害で壊滅的な被害を受けた栗農家でした。栗食いまぐるわけですよ。すごい困るんで、東京から帰ってきて12、3年なんですけど、毎日昼間堂々といるってのはなかったですね。例年になく異常な近さで出没した去年の熊。斉藤さんは打ち上げる紙風船に熊への思いと自身の願いをストレートに表現しました。そのあたりにいる生きてる分には問題ないんですけど、そのちょうどいい塩梅が山奥で暮らしてねっていうわけですよ。頑張れ頑張れ。人口減少に伴い人里周辺の藪化が進んだことや、手入れができなくなった果樹や農作物が熊を寄せ付ける原因にもなっています。熊と人との軋轢を減らすために、被害調査では事故原因の特定と再発防止を。いくら足の速い人が走っても月の熊からは逃げ切れません。出前講座では正しく怖がるための普及啓発にも取り組んできた近藤さん。捕獲だけに頼らない熊との住み分け、近藤さんは熊を身近に感じてきた秋田だからこそ距離感の再構築が可能だと信じています。確かに距離は縮まってはいるんですけど、この距離感であれば、まあ、あそこにいる熊は悪さしないしなっていう冷静さがあったなっていうふうにあるな、皆さんあるなって思ってます。出てこられたら困るけど、山奥にいてくれる分にはいいんだよ、山の中にいてくださいね、そういう距離感だと思うんですよね。でそれを大事にしたいし、そうですね、そういう気持ちでみんなが暮らしていけるような未来を目指したいというふうに思っています。